Google の検索エンジンの進化。Google は世界最大の検索エンジンであり、私たちの日常生活において重要な役割を果たしています。その機能は非進化しており、ますます便利で使いやすくなっています。この動画では皆さんにわかりやすく、Google の検索エンジンの最新機能について詳しく解説していきます。1、検索オプションの拡充。Google は単純なキーワード検索にとどまらず、多彩な検索オプションを提供しています。例えば、画像検索では、色やサイズ、ライセンスなどの条件を指定して、画像を検索することができます。また、ニュース検索では、特定の日付範囲や、特定のニュースソースからの検索が可能です。これらの機能を使うことで、より正確な情報を素早く見つけることができます。2、自然言語検索の向上。Google は自然言語処理技術を活用し、キーワードだけでなく、質問やフレーズを含む検索でも正確な結果を提供します。例えば、東京の天気は、といった質問をすると、その場所の現在の天気情報が表示されます。これにより、より直感的な検索が可能となり、皆さんも簡単に情報を得ることができます。3、知識グラフの表示。Google の検索結果には、最近の機能として、知識グラフと呼ばれる情報が表示されることがあります。これは、人物や場所、歴史的な出来事などの基本的な情報をまとめたもので、高校生たちが調べ物をする際に、非常に役立ちます。例えば、有名人や文学作品、地理的な場所などについて検索すると、関連する情報や写真、関連ニュースなどが表示されます。4、ローカル検索の強化。Google はローカル検索においても進化を遂げています。特定の場所や近くの店舗を検索する際に、Google マップと連携して地図上に結果を表示することができます。これにより、高校生たちは自分の周りの情報を簡単に探すことができます。例えば、ピザ屋やカフェなどの店舗を検索する際には、その場所や営業時間、レビューなどが一目でわかるようになっています。5、時間と関連性の考慮。Google は検索結果を表示する際に、時間と関連性を考慮したアルゴリズムを利用しています。これにより、最新の情報やトレンドに関連する結果が上位に表示されるようになりました。例えば、特定のイベントや最新のニュースについて検索すると、関連する記事や情報が最新のものから表示されます。6、モバイル対応の改善。検索エンジンは今やモバイル端末でも頻繁に利用されています。Google はモバイルユーザーの利便性を向上させるために、検索エンジンのモバイル対応を強化しています。検索結果ページのデザインやレイアウトが最適化され、タッチ操作に対応して使いやすくなりました。まとめ、Google の検索エンジンは皆さんが簡単に情報を見つけるための優れたツールです。検索オプションの拡充、自然言語検索の向上、知識グラフの表示、ローカル検索の強化、時間と関連性の考慮、モバイル対応の改善など、数の進化があります。これらの機能を駆使することで、皆さんは正確な情報を迅速に入手し、学習や調査活動をスムーズに行うことができます。Google の検索エンジンは常に進化し続けていますので、新たな機能や改善点も今後も期待されます。皆さんはこれらの機能を積極的に活用し、より効果的な検索を行いましょう。情報が豊富な時代に生きる私たちにとって、Google の検索エンジンは重要なパートナーです。賢く使いこなして、知識と情報の世界を広げていきましょう。